それでは音楽教室の英語と日本語の違い、中国語と日本語の違い、これを音から音の角度から説明していきたいと思います。それではこちらの日本語を読んでもらえますか。どうぞ。 It's very nice weather today。 はい、そうですね、これを英語らしい英語で発音すると It's very nice weather today。 It's very nice weather today。 こんな感じになります。でそれをまた、こちら中国語、こちら読んでもらえますか。はい、どうぞ。今天天气很好。そうですね、これを中国語らしく発音します。今天天气很好。今天天气很好。こんな感じになります。日本語と英語、日本語と中国語、この音の違いをしっかり、感じてもらえれば OK です。